香川県観音寺市にある高谷神社。写真だけで満足してませんか？実際に行ってみたら想像以上にすごかったんです。山頂までのルートはシャトルバスで楽々アクセス OK。乗車券は観音寺市観光協会で購入できます。山頂に到着すると標高404メートルからの絶景が広がります。天空の鳥居と呼ばれるゆえんがここに。願いを込めてそっと絵馬を奉納。思い出に残るひとときです。